はい、栗山栗のシーンです。今日はですね、また台風の波がまだ残ってるみたいなので、腰原ぐらいっていう、感じですかね、情報でよると。なのでちょっとまたまたサーフィンに行ってみたいと思います。それでは。勘違いしたいわ Anytime 考えたって No no 明日もベリベリこのまま遠くまで Fly away 行けたら Satisfaction 君にアクション気がつけばMaybe 寂しがり屋でしょ